川雄二、おいす、局長代理、和骨、どん、どしたん、和骨、おさわり、和骨です、清少、キルなし、バカ犬がお前よ、バカ今よ、今犬がよ、キーボードの上歩きやがって、バカ逃げてねえよ。今お前犬がお前キーボードの上走って全部止まっちゃったんだよ。バカ野郎。言い訳きたー。わこち、おじいちゃん。けだま、もこ。わらわら、おじいちゃん。なんだそれ。削除するな。なんか相当聞いたコメントがあった。だっさ。音は打ってますよ。ペロタン。部長と仲良くできますかだとハゲ。バカ野郎。また来てるのかよ。管理会社に通報。両細川、全裸監視中を許さない市民の会。調子乗ってるんじゃねえよ。わらわら。鳩に上がらないといいですね。お前犬がここババババッと走ってたんだよ。鳩はダサいよ。わらわら。0000 はい、棒読みなしでいきます。お、来た。かわいいな、ちっちゃいな、目。どうしたどうしたのどうしたのかわいいね。うん、ペロペロしてんの。うん。だパンパン。パンパンしてパンパン。どうしたのかわいいだろうあれおいおいおいうん。どうしたああ、いい子してね、いい子してね、いい子してね。だからパソコンの上の音さっきみたいにまたお前エンターとかも押しちゃうからダメだ。ねえ、いい子だね。うん。いや、かわいいな。かわいいね。うん。かわいいね。うん。ひかりちゃんいらっしゃい。うん。起きた。なんだよ。どうしたなんだよ。いいよ。ゴロンゴロンしてなってて。な。よしよし。いい子だいい子だ。よしよし。うん。かわいいね。でしたでしたん来た誰来た何俺のこと見るな。見るな。
いい子だ、いい子だ。よしよし、いい子だ。かわいいだろ？かわいいだろ？なあ。かわいいだろ？ふわふわだよ。うん。おいでおいで。おいでおいで。来た来た。来たのね。えらいね。呼んだら来るの。おい子だね。うん。おいに。いいシェクシェク。ああ、いい子だいい子だ。よし。だからそこ登るとまたダメだっての。ダメだっての。そっちパソコン乗っちゃダメだ。あ、来た来た。行くね行くね。うん。わーわー言わない、わーわー言わない。うん。ビールはダメだよ。またこれで面白い展開になるな。バカが、バカが食いついて。まあいいや。また面白い展開です。またお前らはバカだからね。俺のお遊びに付き合うんだろうな。事故物件の時と同じように。また負けたのか、アンチ。何？ダメ！ダメ！振り子してないとダメよ。振り子。お座りして。お座りして。あ、振り子よ。ちゃんとお座りできんだ。偉い偉い。ああ、しかし。ちゃんとやるね。お座りしたの？うん。偉いね。ちゃんとやるね。うん。お座りして。お座りして。ちゃん、お座り。そう。ちゃんとすんな。なん
んなの、俺はもうペットの管理は俺にやらせたら間違いないから。しつけはもうプロだから。舐めてないじゃん。言うこと聞くんだよ。指示を出せば。いつの間に勝ったの？ガメラうるせえから、ほんと。ガメちゃん自分の店でももちゃん雇ったらしいね。疲れたってさ。うん。ってことでね、あと18分でこの枠終わります。もうあとはワンちゃんと俺が楽しくしますんで。口出して、あそこに入ってる餌箱と水箱を表に出した。犬枠しようぜってもういいよ、ワンコは。もう適当にどこどこどこでやってんだから。お水飲め。かわいいな、声が。めちゃめちゃ。ブーとか言ってやんねえから。うん。いいね。うん。おいで。こっち来い。おいで。来た来た。来た。座りちゃんとすんだよ。うん、ああ、お利口だ。うん。お座りした。一個して。お座りして。お座り。よし、いい子だ。うん。うん。かわいいだろ、お前。ちゃんと言うこと聞くだろ。うん。お、来た。お前も、お座り。ここ来い。おいで。こっち来い。来い。こっち来い。ほら、この野郎。こっち来い。この野郎。右側。この犬誰の？俺の。俺の犬。うん。
どうすんの？何が？うん。まあ、みんなね、いろいろと、まあ、俺のことは知りたいだろうけど、大丈夫です。みんな頑張ってください。うん。退去のご用意を。何が？うん。まあ、これから大きくなるのみたいね。どうかな。佐野さん、明日から宿なしになります。ああ、いいんじゃない？やってみりゃいいじゃん。楽しいよね。やってみてください。まあ、うなちゃんは大丈夫です。何か問題あります？なんか、君たちが、嫌がらせしたからって俺がここから出ていく理由はないよ。うん。また貸しは契約違反かと。あ、バカだと思うよ。うん。でって感じ。なんもないでしょ。うん。もうほんとね、もう好きにしてちょうだい。うん。なんもないよ。うん。通報してみますよ。うん、どうぞ頑張ってください。ね。どうぞどうぞ。バカ。犬がお前この上走ったんだよ。パソコンのノートパソコンの前。お前よ。こう見ろよ。この上走ったんだよ。全部消えちゃったよ。バカ。いい加減にしろ、お前。キーボードの上に走るな。ああ、言い訳でも何でもいいよ。何も困らないから。なんか困ります？だってさ、別に俺が誰の家に住もうが関係ないじゃん。なんかお前ら困るの？うん。なんもないですよ。みんながなんかね、騒いでるけど。ああ、そうって感じ。へ。大家は関係あるよ。ああ。ほら、喧嘩しない。ガムガムしない。ほら、喧嘩しない。今また貸し認めましたね。全然。何をやっちまったのかな。好きにして。うん、お疲れさん。みんなは結構大変なんだね。そんなことばっかり言ってて。俺が困ると思ってんの？何？何が俺が困るの？バカでしょ、お前ら。さっさとやれよ、好きなこと。ああ。
本当だよ。どうでもいいよ。俺的にはね。ああ、そうって感じ。で、みたいな。なんか、騒ぐの？勝手に騒げばいいじゃん。聞いてないか。ああ、そう、みたいな。お、どうした？来た。あ、あれ。こっちか。おめえ、いじめんじゃねえよ。ダメ、ガブガブしたら。ダメよ。ダメ。ワンちゃん買ったんですか？そうそう。あれで。どうが。こっち来い。おいで。来い。ビビってこねえ。来ねえな。ここどこだよ。俺の住む家よ。何か問題ありますか？まあ、楽しみにしといて、別に。何楽しみ？もう、ダメだろ。何が？またがしは大問題やで。ああ、そう。じゃあ、俺もここの家出てかなきゃなんないね。うん。最高じゃん。お前ら。うん。うん。ダメな理由わかんないよね、まず。うん。すごいよね、みんなね。まあまあ、いつも通りの、また、シャンマンエンターテイメント劇場になりますけどね。飯がうまいの？ああ、そう。頑張ってね。何がうまいのかわかんない。冷や飯食ってるか。ってことで、